これか。これやね。ああ。迷路の面か、これ。ああ、そう、迷路の面の梅バージョンや。めっちゃ長いやん、ここも。ただ、海の方がまだ楽だと思うな、地上よりは。そうそう。海の方がまだ楽ですよ。上ルート、下ルートから行くか。上ルート簡単になるからな。下ルートから行こう。下ルート。下ルートから行きましょう。そうか、これ、針がクラゲになってるんや。針がクラゲになってるんだね。上簡単になるからね、下ルートから行ってますけど。この下、一番下から行ってもいいよな。はい、ここから、あー、テレサがいた。テレサがいる。よし、これ下から行こう、下から。クリボーが泳いでるやん。頭突きしてくるんや、クリボー、海の中じゃ。伝わりると。あ、そうか。穴か、下。穴やったんや。で、こっちから行きゃいいや。スーパーキノコ取ったら、こういくの。下ルートね。もうゴールに近いですね。クップの炎が見えてきた。はい、ゴールですね。はい、なるほどって感じで、はい、はい、今度はね、上ルートから行きます。はい、上ルートの方が楽だと思いますけどね。あ、これ一番右左から行った方が楽やな。これね、スタート地点が一番左からこうやって登った方が楽でしたね。こうやってね、こっちから、ここも、上から行った方が楽ですよ、圧倒的に。上ルートはね、この面はだから上ルートから行けば楽っていうことなんです。下ルートから行けば地獄っていうね、さっき言ってたように、海の面でも同じです。ひたすら一番上を泳ぐだけでクリアできますからね、一番上から行けば。そういうね、
歩くだけでいいな。うん、このクリボーがちょっと強く感じる、ちょっと強く感じるけど、ちょっと、うん、もうクリアですね、もうすぐね。はい、クリアですもん。クッパもいない。あ、クッパいたんや。クリア。はい、クリア。はい。じゃあ次行きましょう。